栗田さん、お疲れです。お疲れ。いろんな人が栗田さんに挨拶に来られますよね。まあ長いからね、この業界。君もすぐそのうちそうなるよ。そうなんですね。でもあっちがお客さんなのになんでわざわざ挨拶してくるんですかね。まあそれもそのうちわかるよ。あ、お疲れです。おお、お疲れ。こいつら高校の友達なんですよ。ああ、そうなんだ。よろしく。てか今日僕誕生日なんですよ。ああ、そうなんだ。おめでとう。あ、じゃあ、テキーラやつ。え、あ、はい。はい、どうぞ。おい、乾杯。え、いいんですか？わ、しらじらしい。まあ、誕生日だしね。乾杯。あざっす。さて、ここアルコール以外もありましたっけ？え、ああ、もちろん水もソフトにもあるけど。ああ、伊藤君、レッドブルちょうだい。あ、はい、どうぞ。はい。え、いいんですか？まあ、誕生日だしね。あざっす。また飲みましょう。うい。え、結構常連の方なんですか？え、いや、正直全然覚えてない。誰あれ。いや、なんか気まずかったから。確かに。でもさすがに知ってる人かと思いましたよ。毎日いろんな人が来るからね、いかに知ってる感を出すかが大事よ。なるほど。え？さっきの人？いや、知らん。多分そこそこ偉い人だろ。名前すら知らんし、なんなら俺今日誕生日じゃない。